僕は兄さんを乗り越えた。ようやく解放されたんだ、フレシマタカトラの呪縛から。それは違うな。お前は決して私からは逃れられない。またあんたか。お前の人生は全て私から与えられたものだ。自分の力で勝ち取ったものなど何一つない。黙れ、説教はもううんざりなんだよ。一人では何もできない半端者をどれだけ取り繕ってもそれが貴様の本性だ。ふざけんな、何もできないのはあんたの方だろ。これ以上僕につきまとうなよ。おいおい、お前一人で何やってる。消えろよこの娘、僕の中から出てけ。フレシマに包む、フレシマ高虎の影だ。影だ。私が消えれば影であるお前もまた消えるしかない。こうやってお前は身近なもの全てに手をかけるんだな。どけよ。いつかはあの女のことも邪魔になるに違いない。消えろ。もう誰にも邪魔はさせない。彼女がお前を許すことなどない。お前は誰にも理解されない。許さない。未来永劫誰にもな。僕のことが理解できないのはあんたみたいなバカだけだ。ミッチ、いつまで僕につきまとう気だ。あんたは死人なの。とっとと消えろよ。消えせよ。僕の前からいなくなれ。幻め。誰もがお前の思惑通りに動くとでも思ったか。どうして、どいつもこいつも。お前のことなど誰も信頼していない。本当に価値がない人間は三つだね。お前一人だけだ。ふざけるな。何のために戦ってたんだっけ。その目でしっかりと焼き付けろ。これがお前が成してきたことの結果だ。人を騙し続けてきたお前が今さら誰かと許されるはずもない。それでもあなたは僕にとって最後の光だ。あなたのためになら、こんな命投げ捨てたって構わない。お前の命に価値はない。彼女の命と釣り合うはずがない。お前は何も成し得ないまま終わるだろう。もう黙っててくれよ。お前は遠ざかったのではない。ずっと同じ場所にしがみつこうとして立ち止まっていただけだ。何？そんなお前を置き去りにしてみんな先へと進んでいった。それぞれの運命に立ち向かう道を選んでな。そうやってあんたはいつまで僕を嘲笑ってれば気が済むんだ。お前こそいつまで私の影にすがりつくつもりだ。え？何も成し遂げられなかった屈辱だが、そんな痛みは取るに足りない。世界の命運を背負う羽目になった者たちよりもお前はどれだけ恵まれていることか。待てよ。待てったら。お前は何者にもなれなかった。その意味をもう一度よく考えてみろ。